フレヴォラント州はオランダ中部の州。州都はレリスタット。北東はフリースラント州。南西は北ホラント州。南はユトレヒト州。南東はヘルダーラント州。東はオーハーアイセル州と境界を接する。州全域がアイセル湖南東部分のゾイデル海開発により誕生した干拓地。オランダの12州の中で最も新しい州で、1986年1月1日に発足した。州名は1932年以降アイセル湖となったゾイデル海が湖であった時代の湖名、フレーヴォ湖にちなんで州発足時に命名された。日本語で表記されるときに英語風にフレヴォランドと語末が濁音となっている場合もある。フレヴォラント州を構成する干拓地で最も古いものは北東干拓地で1942年に造成された。その後、東干拓地が1957年に、南干拓地が1968年に造成されている。ゾイデル海開発計画の当初の目的では、干拓地はほとんどが農業用地になるはずであったが、アムステルダムに近い南干拓地では、アルメレとレリスタットの新興住宅地がかなりの面積を占めることになった。東干拓地と南干拓地は、排水系統が接続されており、同一の水位に保たれる一方、南干拓地に1箇所のポンプ場のバックアップ機能は、東干拓地のポンプ場が受け持っている。フレヴォポールダー、970キロ平方メートルの干拓北東ポルダー、595.43。計平方メートルの干拓フレヴォラント州には6の基礎自治体が属する。アルメレドロンテンレリスタット北東ポルダーゆるく、ゼーボルで南干拓地、東干拓地のみ鉄道路線があるレリスタットの路線。ありがとうございます。